住まいの皆さん、こんにちは。雨の中、足を止めていただいて本当にありがとうございます。ただいまご紹介がありました。この夏8月9日の投票日で行われる埼玉県知事選挙に、日本共産党と民主憲政の会からご推挙いただきまして、立候補する決意をいたしました柴田康彦でございます。どうぞ皆さんの大きなご支援でよろしくお願いを申し上げたいと思います。今回の埼玉県知事選挙の最大の争点は、皆さんが本当に心配をしている、今国会で安倍暴走政権が自民党自身が推薦をした憲法学者のご意見でも、この戦争法案は憲法違反だって言われたわけですよね。誰に聞いてもそうなんです。だからやめた方がいいですよって言われてるのに、憲法に合ってるかどうかを判断するのは学者じゃなくて政治家だと、この態度もね、私はいかがなもんかと思います。こういうことでシャリムに突っ走っていく、そしてそうしたことに批判をする人、批判をするマスコミ、これは容赦なく潰すって言ってはばからない。本当にね、言論の自由とかね、あるんでしょうか。そういう世界になってしまいます。私は今度の戦争法案が通って集団的自衛権が具体的に展開をすることになれば、アメリカの起こす戦争、アメリカ軍のそれを支援するという形で自衛隊が、地球の裏側まで、理論的にはどこまででも行けると。とにかく今まで歴代の自民党政府ですら歯止めをかけてきたものを全部取っ払ってイケイケどんどんになるわけですから、実際にそうした時に戦場に赴くのは今の若い人たちです。だから冒頭申し上げました、今度の選挙、高校生の皆さん、大学生の皆さん、無関心でいるわけにはいかないと思います。ぜひいろんな候補者のチラシや新聞、放送などを見ていただいて、ぜひ投票に行っていただきたい、重ねてお願いを申し上げる次第です。したがって戦争法案のありがとう、そういうことを許すかどうか、こういうことがかかった選挙であるということは今申し上げた通りであります。次に、そうは言っても東京の北部に隣接する720万人の人口を持つ埼玉県、この埼玉県をどのように発展をさせていくか、そこで暮らす人々の命と暮らしをどう守るか、これは埼玉県政の大きな課題であります。地方自治体というのは国と独立をして、国の悪政から、国がおかしいことをやったらその防波堤になって住民の命と暮らしを守る、これが地方自治体の役目なんです。ですから自治体独自に税金を集める権限もありますし、それからその県内だけで通用する法律のことを条例と言いますが、こういうことを作る権限も持っている。団体自治と住民自治をきちんと融合させて、県民市民の命と暮らしを守る、これが自治体の役割でございます。したがって埼玉県も国の社会保障を切り捨て、こういう施策がどんどん進んでくるわけですから、それに歯止めをかけて、そこの被害から住民を守っていく、こういう役割を現に市町村の皆さんが果たしていると思います。例えば医療費の問題で、お母さんがですよ、子供が急に熱を出して夜病院に行くわけですね。3割負担でしょ。そうすると1万円札がないとちょっと心配で病院に行けない、こういう状況です。検査をして投薬をされる、インフルエンザのワクチンを打つ、さまざまなことをやってですよ、
大体1万円を超えるか超えないか、これは大変心配なことであります。でしたがって埼玉県内のおそらく今全ての市町村になったと思いますが、中学校まででしたよね。川越もご当地川越もそうだと言ってますが、中学校の卒業するまでの子ども、この医療費については全額市が代わって負担をすると、お母さん心配しなくていいよ、こういう施策をやってるわけです。で本当にこれね、お隣の県の群馬県はもっと進んでたんです。私も県北の上里町とか本庄市とかそういうところに行っていろいろお話を聞きましたが、当時本庄や上里の人たちは神田川を挟んで藤岡市の病院に行くそうです。窓口払いがもともとなかった。中学校まで、無料になってもとりあえずはお金を払ってきて、後でそれが戻ってくるというやり方が一般的に広がってたんです。だけどいち早く群馬県南、埼玉県、寄りの藤岡市では窓口払いを一切なくしたんです。やっぱりこれを埼玉県の中でも広げなきゃいけない。こういうことで私たちの民主憲政に参加をしていただいている埼玉県社会保障推進協議会という、団体がございますが、この人たち一生懸命ですね、県内の水準を上げようと思ってやってきたんです。で本当に見事に全ての市町村の小児医療費の無料化、いくつか窓口払いをこれから、ちゃんと実現させるという課題はあるにしても、そういうことが皆さんの運動の中で実現してきた。じゃあ埼玉県はどうしたんですかって聞いたら、埼玉県の制度は学校に上がるまで、だから6歳未満の医療費の補助しか出してない。なんで他の市町村が、財政力もなかなか大変な中でそういう援助をしてるのに、それを見て県は何をするのか、ここに県政の役割が私はあると思います。ですから率先して埼玉県が18歳までの子どもたちの医療費を無料化する、あるいは小中学校の給食費、これも無償化する、こういう施策を全ての市町村の皆さんにメッセージを送り、財源を保障していく。そのことで全ての市町村が皆さんそこで暮らす人々の命と暮らしを守る子どもの成長を保障できる、そういう政治につながるんではないでしょうか。そして多分このことは私、少子化問題、これにも歯止めをかける大きな力になると思います。皆さん東武東上線の川越から、快速急行で行くと2つ目か3つ目、森林公園という駅がございます。その森林公園の次の駅が、なんと森林公園の次の駅、月の輪、そうです。森林公園の次の駅、月の輪という駅が数年前、10年ぐらい経ちますかね、もうね、新しくできました。滑川町という町です。この滑川町の町長さんは町長になられていち早く滑川町の小中学校の給食費を無料にしました。そして医療費も18歳まで窓口払いなしでやったんです。それから数年も時間経ちましたよね。この評判があちこちに広がってる。で東武東上線も森林公園の次の滑川駅前に比較的値段の安い住宅を展開いたしました。これ東武不動産一生懸命やったと思いますが、ですからそういうことの中で今滑川町は若い人たちが移り住んでくる、こういう流れになっている。でそうした若い人たちの子育てを支援することで地元の元気を出していこう。例えばこの川越市で言えばずっとこの蔵造りのね町、これも皆さんの力で保存してきたから今大きな観光資源となってこの川越の町に大きな役に立ってるわけです。それにしても
途中ところどころの商店のシャッターが非常に目立つ。これをどういうふうに変えていくか。川越の商工会の皆さん、いろんな人たちの意見を聞きながら、民主憲政の会ってさまざまなところでそういう活動をしている人いますので、そういう人たちの知恵の総和を集めて民主憲政でご推挙をいただいた私は具体的に政策化をしていくと。そして専門的な分野については知事の指し示す方向について埼玉県の幹部職員がその方向で専門的に検討し政策立案する。これが私は憲政の姿だと思います。ところが上田県政はこの間県の職員の数をどんどん減らしてきました。かといって皆さん、県庁の中のあるいは県の出先機関の職員がみんないなくなったわけじゃないですよね。それをいわゆるパートとか臨時職員とか非正規労働者に置き換えてきたわけであります。そしてこの人たちの働くその処遇が極めて悪い。これは役場に働く人だけじゃありません。民間の流通や製造業で働く若者、いつクビ切られるかわからない、時給980円とか、私たちは最低でも1000円って言ってますが、1000円時給もらってもね、月額にしたらいくらになりますか。8時間働いて22日働いて17万6000円ですよ、ね、でそういう人たちはボーナスなんかないですからね。そうすると12倍してください。200万円そこそこでしょ。でそれがもう実態となって1200、300万人になってるわけじゃんですよね。そしてそういう人たちの働くルールが踏みにじられてる。残業やっても残業代払われない。コンビニでアルバイトをやってる高校生の話を聞きましたらね、どこそこっていうとちょっと語弊があるからあるコンビニというふうにしますけども、商品がこう売れ残ることがあるんですよね。おでんが売れ残るとか恵方巻きが売れ残るとか。そうしますとアルバイトにみんな買わせるんですね。それからシフトを組むのもアルバイトにシフトを組ませる。3年生になって受験に入るのでバイト辞めたいって言うと店長が「お前バイト辞めるんだったら次のやつをちゃんと紹介してからじゃないと辞められないよ」。一体何なんでしょうか。こういうことが当たり前になってるような、こういう「ありがとう頑張るよ」ね、そういう県政を大きくやっぱりみんなの声を盛り上げて変えていく。人間が人間らしく働ける環境、これを作らなければ未来はないと思いますよ。もう本当にこの国は世界で第3位の経済大国だと言われながら、そこに暮らす人々の命と暮らし安全はもう最下位に落とされてる。これ何とかしなきゃいけません。どうぞ高校生の皆さん、大学生の皆さん、若くして働いてる皆さん、本当に今度のこの選挙で私たちの思いを、政治に関心を寄せ、私たちの命と暮らしを守る、その県政を皆さんの力で作り上げようではありませんか。投票率をうんと押し上げて、県民がみんなちゃんと政治を見てるぞ、そういうメッセージを力強く上げていく、その先頭に立って頑張る決意を申し上げまして、この場所を借りての私からの訴えとさせていただきます。どうぞ皆さん本当によろしくお願いいたします。